はい、それでは、ちょっとおかしいことになってるんですけど、ちょっとね、タイムトライアルとかいろいろやってたら、アマンダのコスチュームが解除されて、アンロックされて使えるようになって、それでアマンダでずっとゴールドリバード回収とかしてたんですよ。そしたらなんかこの新しいステージ、次ネパールなんですけど、ネパールでコスチューム選べなくて、最初の段階で、それでなぜかアマンダのままになっちゃったんですよね。まあちょっとストーリー崩れちゃうんですけど、アマンダでやっていこうと思います。このステージはしょうがないですね、もう。これはエクスカリバーだっけ、エクスカリバーのパーツを集めて、あとネパールなのかな、ネパールにもあるのかな。マザーが持ってたってことで、あの飛行機が墜落したのがネパールだから、それでネパールに行くんだと思います。あのマザーがつけてるブローチが多分パーツの一つなんでしょうね。なので、そうですね、アマンダがずっと喋ってるけど、ちょっとストーリーおかしくなっちゃってるな、もうこれアマンダのコスチュームだから、アマンダのグラフィックだからね。まあそれはそれで面白い。あれ戻った、よかったよかった、戻った戻った、コスチューム。でちなみにこれのグラフィックはネクストジェネレーショングラフィックです。ちょっと試しにやってみました。またバグったら戻しますんで。でそれでまあボリビアからイングランドまで全部タイムトライアルクリアして、あとゴールドリワード、リワードも全部回収したんですけど、なんかねボリビアとペルーとガーナはシルバーリワードとブロンズリワードの回収の方が逆に難しかったですね、個人的には。ゴールドリワードで難しかったのはカザフスタンだけでしたね、今のところ。ネパールはどうなんだろう。ゴールドリワードだいたい場所がわかるからね、あのボスの前にあるっていう、ね。はい、まあイングランドは別でしたけど、イングランド逆にブロンズリワードがなんだろう、意識していないと発見できないような場所にあったりとか、ペルーもそうでしたね、ブロンズリワードが意識してないと見つけられないっていう場所にありましたね。あとボリビアはシルバーリワードが難しかったですね。ではネパールの実況をやっていきましょう。もうやってるんですけどね、はい。なんか普通に進んでるね。今のところ大丈夫っすね。グラフィックスもちゃんとララに戻ったんで、アマンダからララに戻ったんで、ここ壊れそうだな。あ、ここ飛行機、あ、違うか。なんか遺跡があるのかな、ここに、また。お、弾全部あるな。弾満タンだ。やった。ラッキー。チェックポイント。ちょっと待って。Something like that。そんな感じ？そんな感じ。やつ。ブロンズリワード9個。シルバー6個もある。今度。ブロンズとシルバーも意識してないと回収できないところにあったりするからな。今回そこを意識しながら行きましょう、ちゃんと。って思ってます。え？飛行機の墜落場所があった。
からあっちに行くんだよね、多分。どうやって降りていくんだろう、これは。ジャンプかな、普通に。いや、ジャンプしてみるね。はい。おお、普通に落ちただけだった。で、ここでどうするのかなって思ったら、ね、普通に足場があったっていう、あっち前にね。はい。じゃあ行きましょう。で、グラップルで、OK。よし。あそこ壊せそうじゃないか。壊れた。やった、シルバーリワード。あれ何なんだろうね。見てみよう、ちょっと。ハンマーみたいなやつですね。なんか、メイスみたいなやつですね。もらいたいんですけど、あれを。よっしゃい。なんで取れないの？グラップルで。え？あっちに行かないとダメなのか。じゃあ、待って、危ない。よし、えい、よっしゃ。ということで、さっきのシルバーメイスみたいなところがあった場所に戻ってきました。これで行くんだと思います。よし、よし、取れた。取れた、オッケー。あ、ちょっと危ない。びっくりした。OK。氷が壊せるんだね、今回は。OK、OK。ん？お。アマンダ確か。お。またなんか寺院があるやん。寺院。お寺。みたいなところが。これは、ジャンプして下がっていくのかな？と見せかけて上にリワードがあったりないか。え、食らった。これなんか引っ張れるんだね。リワード発見、おそらく。ここも壊すのかな。ん、あ、普通に取れた。グラップルで取れた。オッケーオッケー。よし、順調かな今のところ。壊せそうな場所ないよね、他に。後ほど使うのでしょうかね、これは。なんか鳴き声がするぞ、いた。ジャガーか。ホワイトジャガーとか。珍しいね。OK。OK、OK。気をつけて。やってさ、知ってたよ、心配しないで。だってさ、危険なのは知ってたよみたいな。え、これ使わないの？お、え、で、こん中探るんじゃないの？でしょ。ちょっと待って。ダニー、これ初見殺しでしょ、絶対。ということで、さっきの場所まで戻ってきました。ので、これを重りに使うのかな？この飛行機の。飛行機が倒れないように。二つも使うのかな？もう一回行ってみましょう。行けた、行けた、オッケーオッケー。ムービーが始まったぞ。お、マザーのだ。これはアクションか。あ、右、右、オッケー。取った。上。で、どっちだ？下？あ、ああ、上押しちゃったよ、間違えて。OK、次こそはやろう。上。で、次、どっちだっけ？下？下だっけ？下だよね、確か。下。OK、OK、OK。もう一回やるかな。上。OK、OK。よかった。危なかった。よし。母のブローチをゲット。
これもパーツも、これもパーツの一部なんだろうね。あそこにあるのかな、アーティファクトが。OK。悲劇の地へ戻ってきた大人になったララですね。なるほど、ちょっと二手に分かれてるみたいだけど、道が。お、ここにあったぞ、シルバーリワード。シルバーリワードありました、ゲット。よっしゃ、ゲット。で、ここを滑ってあっちにジャンプしていくんだと思うんですよね。鉄棒があったんで、あ、危ない。これでジャンプでしょ。はい、オッケー。これも壊れると。で、えい、あ、オッケーオッケー。あれ、壊すのかな。はいはいはい、オッケー。ジャンプで、ジャンプで、あとは普通に、え、オーマイガード。そっか、壊れるのか、あれ。よし、今度こそは1、2で壊れるからね。はい、オッケーオッケー、いけたいけた。チェックポイント行こう、とりあえず先に。 OK、 チェックポイント、あそこにあるじゃん、よかった、取ろう。 OK、 回収。 OK、 ネパール寒そう、めっちゃ。今2個シルバーが2個、ブロンズ1個。シルバーの方が回収率高いね、今のところ。お、美しい。ここ壊せるんじゃないか、違うか。違うね、壊せないね。よいしょ。あ、ちょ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 、危ない危ない危ない、危なかった。凍ってるのか、これ。捕まれないんだよね、凍ってるから。あるかな、どっかに。進みましょうか。ここの漆色はないよね、多分。わかんないけど。で、まあここに来て後ろしか行く場所ないよね。はい、じゃあ後ろに行きましょう。あのつららにね、捕まっていくんでしょうね。はい、じゃあレッツゴー。おっとっとっと、待って、こっち行けるの。待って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 、あそこにブロンズリワードあるよ。いけるのかな。いけないよね。で、ここに行って、それであれをグラップルで取ると。待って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 、オッケーオッケー、取れた取れた。あのつららは何に使うんだろう。だったらもう一個のつらら、まあいいか、取れたからいいか。まあ、リワード回収できたのでよかったです。で、上に行って、もうヘリコプターの音がするぞ、なんか。ここかな？はい。あっちだよね。うん。で、降りてくしかないのかな、これは。とりあえず降りてって、うん。まあ、降りていきましょう。はい。後ろにもなんか、捕まれそうな場所ありそうだね、なんか。この後ろに捕まって、あ、右は行けないな、遠すぎるな。で、こうかな。はい、 OKOK。 で、これでどうするんだ。右に行くのかな。今ちょっと懐中電灯チャージ中です。 OKOK、 行けた、上だな。 OK、リワードないね、今のところは。ないっすね。